皆さん、ずんだもんです。今日も元気に参りましょう。今日はね、ミャンマーについてお話しするのだ。実は、ミャンマーでは、お釈迦様の誕生日にお水かけ祭りをするらしいのだ。お釈迦様に水をかけると、功徳が積めるって信じられてるんだって。意外でしょ？今日はそんなミャンマーのニュースを5つ紹介するのだ。中でも特に注目なのが、2つ目のニュースなのだ。ミャンマー軍政。永遠迫るラカイン最終拠点を兵糧ぜねという記事なのだ。ラカイン州の住民が想像を絶する厳しい状況に置かれている。その実態を一緒に見ていくのだ。ミャンマーは東南アジア、インドシナ半島の西部に位置する国なのだ。首都はネピードーで、かつてビルマと呼ばれた歴史を持つのだよ。イギリス植民地時代を経て独立し、長らく軍事政権が続いていたけれど、民主化の動きがあったのだ。しかし2021年のクーデターで、再び軍の統治下にあるのが現状なのだ。人口は約5400万人で、米作を中心とした農業が主要産業なのだ。豊かな天然資源にも恵まれているのだよ。国民の多くが神座部仏教を信仰していて、金色の仏塔があちこちにそびえ立つ美しい風景が見られるのだ。多くの民族が共存する多様な文化を持つ国なのだよ。現在はクーデター後の混乱や人道状況が国際社会から注目されているのだ。豊かな自然と歴史を持つミャンマーが一日も早く平和を取り戻せるよう今後の動向が注目されるのだ。一つ目のニュースなのだ。ミャンマー、ルビー山地住民、DNLA 採掘被害を訴え、という記事なのだ。ミャンマーの有名なルビー山地、モゴ区で大変なことが起きているみたいなのだ。少数民族武装勢力の DNLA がルビー採掘を独占して、過剰な掘りすぎで環境を破壊しているって、住民が訴えているのだ。DNLA は2024年7月に軍事政権からモゴ区を奪い取って、このルビーが豊富な町を支配しているのだ。それから、DNLA やその関係者が採掘を牛耳っているらしく、地元の人たちがルビーを見つけても、採掘場所を奪われたりするって話もあるのだ。住民は、ゴルフ場まで採掘されちゃって、心が痛いのだ。って悲しんでいるのだ。衛星画像でも、ゴルフ場が採掘でボロボロになっているのが確認できるらしいのだ。長年守ってきた町の環境や美しい景色が壊され、このままだと町そのものがなくなってしまうんじゃないかって、みんな心配しているのだ。この問題について、DNLA のスポークスパーソンは直接は答えなかったけど、ルビー採掘を管理するために宝石委員会を作ったって言っているのだ。この委員会がガイドラインを作っていて、採掘したい人はここを通す必要があるのだ。もし何か問題があれば、苦情を受け付けるって説明しているのだ。以前は軍事政権がルビー採掘を支配していたんだけど、モゴ区が DNLA の手に落ちたことで、採掘の状況も大きく変わったみたいなんだな。住民の環境への祈りが届くといいのだ。二つ目のニュースなのだ。ミャンマー軍政、永遠迫るラカイン最終拠点を兵糧ぜね、という記事なのだ。ミャンマーのラカイン州チャウキューでは、軍事政権とアラカン軍、永遠の激しい戦闘により、住民がとても厳しい状況に置かれているのだ。食料価格が大幅に高騰していて、オベエは 50kg で約50万チャット、約110ドルにもなっているのだ。軍事政権が2024年初めから町を封鎖し、物資の供給を制限しているため、戦闘が激しくなるにつれて軍の輸送船も来なくなり、深刻な食料不足と物価上昇が起きているのだ。お米だけでなく、食用油や卵、玉ねぎなどの費用品も値段が跳ね上がり、日雇い労働者や低所得の人たちは食料が買えず、おかゆでしのいだり、一日一食になったり、隣人に物乞いをする人もいるのだ。軍事政権は自軍の物資は大量に貯蔵しているのに、市民への供給は止めているらしいのだ。同じく封鎖されているシットウェイでも状況は悪化していて、焚き木や炭、
肉や魚の価格も急騰しているのだ。一方で、英が支配する地域では、農家が作物を栽培できて、食料の値段もいつも通りなのだ。軍事政権はラカイン州への貿易路をすべて遮断し、多くの住民が安全な場所へ避難しているけれど、約 35% の人々がまだ町に残されているのだ。彼らは英支配の安全地帯へ逃げられず、飛行機でヤンモンへ行くしか方法がないけれど、チケットも厳しく管理されているのだ。軍事政権は検問所を設け、地雷も仕掛けていて、数十人が死傷しているのだ。さらに、軍事政権は村の人たちを強制的に町へ移住させていて、真剣活動家たちはこれを市民を人間の盾として使う戦争犯罪だと非難しているのだ。住民は戦いよりも飢え死ににすることの方が怖いと話しているのだ。エイはすでにラカイン州の14分を支配していて、残るシットウェイ、チャウキュー、タウの3分も包囲しているのだ。3つ目のニュースなのだ。メコン川から重金属汚染を検出という記事なのだ。メコン川でとっても心配なことが見つかったのだ。メコン川委員会 MRC がね、川から重金属汚染が検出されて、中程度に深刻な状況なのだ。で警鐘を鳴らしているのだ。どうやらミャンマーのずさんな採掘作業が原因と見られているのだよ。最近の調査では特にヒ素の濃度がひどくて、メコン川の多くの地点で国の基準値を大幅に超えていたのだ。汚染はミャンマーとラオスの国境付近からタイの国境まで広がっているのが分かったのだ。ラオス国内では鉛は検出されなかったから、国境を越えてくる汚染源が考えられるのだって。 MRC はこの中程度に深刻な状況を受けて、国境を越えた水質監視を強化するために共同調査を進めているのだ。7月21日にはタイでラオス、ミャンマー、タイの3カ国が集まって監視計画や長期的な協力ロードマップについて話し合う予定なのだ。タイの汚染管理部門も状況を厳しく監視していて、雨季になると汚染がもっと悪化する可能性があるって言っているのだ。だから影響を受けている地域の住民には健康リスクがあるから川の水を使わないようにって注意を促しているのだよ。タイ政府もね、この問題の根本的な解決を目指してミャンマーと直接交渉する準備を進めているのだ。川に頼って暮らしている地元の人たちを守ることがとっても大切なんだって強調しているのだ。4つ目のニュースなのだ。ミャンマー国軍機クーデター後13機撃墜という記事なのだ。ミャンマーでは2021年のクーデターが始まってから軍事政権の航空機が反対勢力によってたくさん撃墜されているのだ。これまでになんと合計13機もの航空機が撃ち落とされたみたいで、その価値は総額約1億7000万ドルにもなるんだって。カチン独立軍 AIA とその仲間たちはカチン州やシャン州北部で5機も撃墜したのだ。ロシア製の MI3 号ヘリや MI17 輸送ヘリ、中国製の FTC2000G 戦闘機なんかが含まれているのだ。ヘリが森に墜落したり町に不時着したりする様子も報告されているのだ。可憐に抵抗勢力も頑張っていて、戦闘機3機を含む4機を撃ち落としたのだ。8ワット戦闘機が撃墜されてパイロットが捕獲されたり、負傷兵を運ぶヘリが狙われたりしたのだ。さらにサガイン地域では F7 戦闘機が、カレー州ではユーロコプターが、新州でもヘリが撃墜されたんだって。中には村に墜落して住民が巻き込まれてしまった悲しい事故もあったのだ。軍事政権は撃墜された航空機以外にも機械の故障や悪天候で約10機もの航空機を失っているらしいのだ。これらの出来事は抵抗勢力が空からの脅威に対抗する力を着実に強めていることを示しているのだ。だけど一部の情報は独自に確認されていないから注意が必要なのだ。5つ目のニュースなのだ。ミャンマー文民政府
軍政の協力要請を拒否という記事なのだ。ミャンマーの軍事政権が戦っている武装勢力に協力を呼びかけたのだ。でも反クーデター勢力はすぐに拒否したのだ。軍事政権は民族系武装勢力や民主派の PDF 部隊との戦闘で苦戦しているのだ。政権は合法的に協力するなら歓迎と表明したのだ。これに対し国民統一政府は軍事政権の発表を権力固めのための偽りの選挙を正当化し、敵を分断する欺瞞的な策略だと非難したのだ。2021年のクーデターでアウン・サン・スーチーさんの政府が倒されてから市民の抵抗が始まり、民族系武装勢力も加わって内戦状態なのだ。軍事政権は今年末か来年初めに選挙を計画しているけど、国際社会からは偽物だと批判されているのだ。昨年9月にも和平交渉を呼びかけたけど、それは大規模な攻勢を受けた後のことだったのだ。早く平和が訪れるといいのだ。ミャンマーは豊かな自然と歴史を持つ国なのに、争いが続いていて悲しいのだ。ルビー採掘による環境破壊や食料不足で苦しむ人々のニュースもあって心が痛むのだ。だけどみんなが平和を願っているのも伝わってきたのだよ。一日も早く争いが終わって笑顔があふれるミャンマーになってほしいのだ。スンダモンは心から願っているのだ。こんにちはなのだ。この番組では世界のあまり知られていない国や地域からちょっと不思議でちょっと感動するニュースをお届けするのだ。日本ではあまり話題にならないけど、世界には僕たちが知らないままの出来事や優しさや驚きに満ちた物語がたくさんあるのだよ。テレビでもネットでもあまり見かけないけれど本当はもっと伝えられるべき小さな世界の声、そんな声を僕と一緒に見つけに行くのだ。さあ、一緒に知られざる世界の旅を始めるのだ。